ケイト、グランドオーダー英霊伝承ドラマ CD 英霊伝承異聞エドモン・ダンテス。監獄島シャトーディフ、この世の地獄と呼ばれたその牢獄にて私と出会った一人の男がいる。彼は青年であり、神を信じる婿の者であり、幸福な明日を約束された有望なマルセイユの船乗りだった。だがある日、ある時、彼は陰謀の渦に巻き込まれてしまった。1815年2月28日、愛する者との結婚式の最中に逮捕されたのだ。元皇帝、かのナポレオン・ボナパルトの反逆に加担したとの濡れ衣を着せられ、青年はマルセイユ沖の監獄島へと収監された。生きて出ることは叶わぬと囁かれる地獄、シャトーディフへ。彼は全てを失った。愛する父も婚約者も誇りも明日も全て。無明の暗闇が彼の精神を満たしただろうことは想像に難くない。希望なき岩窟のただ中で彼はもだえ苦しみ、やがて5年が過ぎた頃、彼は私と出会った。1811年よりおよそ10年にわたり牢につながれた聖職者であり、今は囚人27号とのみ呼ばれるこの私、ファリアと。私はこの青年を巻き込んだであろう陰謀を見抜いた。おお、運命よ。私は戦いに敗れ果ててこの地へと至った。だが彼はどうだ。未だ抗うことさえ知りはしない。彼はそう、まさに婿であった。5年の暗黒を経ても純粋さを失わず、他者を憎まぬ善良な人間であったのだ。私の言葉はあるいは彼に暗き復讐の炎を灯してしまったのではあるまいか。ともあれ、私は我が生涯最後に出会ったこの誠実な青年に全てを託そうと決めた。年老いた親が愛し子へとそうするように。まずは知識、5000冊の特別な蔵書のうち150冊に記された知識、人類の英知の全ての集約にも等しい世界の真実、そしてかの島に隠された宝、全てお前に託す。願うことはただ一つ、諦めるな。たとえ窮地に立たされようとも、決して魂だけは絶望に浸してはならない。シャトーディフを、この暗黒の絶望からどうかお前だけは逃げ延びるのだ。我が息子、エドモン・ダンテス。モンテ・クリスト、モンテ・クリストを忘れるな。そこで得られるものは決して莫大な財宝だけではなく、希望せよ我が息子、命を信じ、ただ希望せよ。